はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。スーパーロボット大戦 V2 週目、続きをやっていきたいと思います。とりあえず飛ばされるところですね。次は第9話になりますので、そのまま進んでいきたいと思います。これはまた立場が逆な感じかね、単純に。なんか生臭いしって海だからね。基本的に下りは一緒なのかな。一応分岐っちゃ分岐にはなってますけどね、男主人公と女主人公で。タツさん、タツさんってこれあれなんだね、オリジナルキャラクターなんだね。俺はてっきりマイトワインの登場人物かと思ってたら全然違ってた。そもそも地球語っていうのがさ、全部の地球で統一されて言語が同じっていうのもすごいよね。ちゃんと病院で見てもらった方がいいってさ、保険証なくね？10割出してくれんのかな、タツさんが。まあこの世界もね、保険証出せば3割になるかどうかは分かんないですけどね、こういう時代ですから。第9話、新しい日々てか、なんでさ、うちわをさ上の方に飾ってんの？それってどういう風習？いやでもさ、3人分の飯をタツさん一人で賄ってんのは結構きつくないか？全力で食って寝て働いてがないよこいつら。いやー、ほんとタツさんすげえな、人ができてるな。働き口を探します。
職探しに行ってきなってどこへ行くの、駆け込みかね、ここで働きたいんですけどみたいな。結局職探してないんだっけ図書館に通い詰めって職探してねえじゃん。本当に平和ねって、それは今だけでしょ。まあ確かに3位なんて言ったらね、こいつら軍人かって思われるからね。まあね、20代だったらまだね、働き口はなんとかなりますよ。あれ、この木蓮の兵器っていきなり出てきたのか、どっから湧いて出てきたんだ。こいつら市民権があるかどうかすら分かんないからね、そもそもこの世界に戸籍とか住民票ないでしょ。あなたは素敵です。
よくあのロボット今まで見つからなかったよな。まあ、とりあえずサクッといきますか。サクッと、ちょっと無人だよねバッタくん。移動後の攻撃はないのか。反撃がねできるとねめっちゃ楽なんだけどね。すばしっこくて鬱陶しいって。何が出てくるんだっけ。ああこいつらだ。サブロータ君、君はお呼びでないよ。あ、そうかそうかそうか、男性だとマイトが陰形になって、あれどうだったっけ、こいつら出てきてたっけ。女性だとなでしこになるのかな。こいつは倉庫に退場してもらおう。で、ルリちゃんは使っていきましょう。おお、なんか移動力が低い気がする。5しか進めないからな。デシコがね主力になるからね戦艦は。グラビティブラストが入るかな。入らない。狙撃的なのはないか。しょうがない、マルチアクションを使おう。敵バッタの全滅を確認。
ぱりこれあれだね、マイトガイン系ここで出てこなかったってことは拘束されるのか。許可も何もなくね、拘束するんだろう。こうやって見るとマイトも怪しいよな。ではではでは、なでしこは鍛えていきましょう。ダッシュ欲しいね。そうするとダッシュ、パーツスロットを与えて、まあ、タックポイントもねバカバカ使ってるとなくなりそうだけど、ただ女性にしか使わないからね大丈夫かな。まずヒット&アウェイつけるでしょ。ダッシュ欲しいよ、ダッシュ。アタッカーとか高いんだよね。まあ、一応つけよう。とりあえずこんなもんでいいか。で、強化パーツはメガブースターとか、普通にハロとか余ってんのか。ハロつけよう。あとはレンジエクステンダーとか良さそうだね。ピンクハロでもつけとこうか。よし、OK。というところで、じゃあちょっと早いですけれども、第9話、これで終了したいと思います。女性ルートになると、やっぱりちょっと変わりましたね。じゃあ次回もやっていきたいと思いますので、チャンネル登録、Twitter のフォローしていただければ幸いです。